はいどうも、今回ね追加ゲームではなくて狂人による追加投げゲームっていうのをねやっていきたいと思うんです。ずいぶんちょっと久しぶりな投稿にはなるんですけれども、ちょっと諸事情あってね、忙しかったのと、ちょっと住んでるところが大規模改修やっててね、ちょっと音すごくてできないっていうのもあったんで、今もそうなんだけど、ちょっと今回やっていこうと思います。ね、ちょっと前にスイカゲームっていうのが流行ってたでしょ。まあ今も流行ってんのかな。それをやろうかなと思ったんだけど、面白そうなスイカ投げゲームっていうのがあったから、これやろうかと思って。スイカゲームもそのうちやってみようかなとは思ってるんですけど、ちょっととりあえず今回はこれやっていきたいと思います。まあ、ふざけたゲームなんでしょう。よろしくお願いします。エンターキーをクリックでスイカパワー注入。はいえ。激弱やん。それ何？腕伸びた。なんで自分に来た。ちょっとマイナスの点数でかくない？スイカパワー注入。両方マックスで一応ゲームクリアらしいよ。無理ちゃう？マックスってどうなるの？なーん。激ムズじゃない？これなんかの語呂合わせかなんかになってる？そういうわけじゃない？スイカパワー注入、クリック長押しはエンターキー。やかましい演出か、早送り。いや、早送りはいいんだ。そういう問題じゃないんだ。ああ、なるほどね。一応投げれた。一応、投げれたよ。32億光年飛びました。めちゃくちゃ飛んだんじゃないこれ。でもマックスじゃないからまだまだってことだよね。ここがスイカ畑になっていくと。なんだこのゲーム。両方マックスはどうやったら出るんだ。これゼロだと、あ、ゼロでも飛ぶんだ。一応。32億光年だったでしょさっき。18億光年。うん、さっきのが飛んでたね。いいよその調子でとか言ってたけど、ちょ待ってこれ、お、パワーゼロ。はい、114,514 点は何なんだよ。マイナスの作りが雑だからバグったらごめんね。いや、バグらないで。うわ来た。あー1個。これスイカが3つがマックスってことでしょ多分。44億光年いった。今のマックスはどのタイミングで押したんだ俺。頑張る。はい、ゼロゼロでした。30億光年。あーダメだ。あー上のスイカがマジでわからん。思ったより激ムズなんだけど。はいはい、来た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 。マックスマックスだよこれ。絶対マックスでしょ。スイカめっちゃでかかった。ほらナウローデン歌舞伎町を通り越した。おお、空に飛んでいくよ。どんどん上に上がる。すごい叫び声。室伏よりすごい。どこまで飛んでったん？ご愛読なの？読んでねえわ、なんも。地球は青かったって、どこ、月ぐらいまでは行ったってこと？エンディング流れた。一応エンディングがあるんだ。で、記録は？ねえ、記録は？何億光年とかあったじゃん。あ、 ありがとう。うん、サンキュー。サンキュー。人生じゃなくて、このゲームが終わった。うん。ちょっとね、何だったんだろうね。とりあえずスイカを投げるゲーム、意外とめっちゃ早くて、難しかったけど、早かったね。ズズズズーンって終わったけど、最後記録はなく、まあ宇宙空間まで飛んでって、スイカの感想だったね。なんか、切れてたし。ね。美味しそうなスイカだったよ。もうスイカの時期も超えたけど、はあ、ちょっとスイカ食べたくなってきたな。うん、まあ、ちょっとね、久しぶりなんで、まあ、近況報告ってわけじゃないけど、別にやめたわけじゃないよって。うん。一応ね、こうやって、まあ、少しずつだけど、また、やっていけたらなって思って、
まあ、その報告がてら面白そうなゲームを見つけてやってみましたね。この作者さんのゲームいくつかやってるんだけど、マジで毎回面白いからね。ね、とにかく巨人によるスイカ投げゲームっていうゲームだったんで、うん、またね、そのうちちょっとスイカゲームとかもやってみたいなと思ってるんだけど、うん、ぜひまた見に来てください。生配信とかもできたらいいんだけど、今ちょっと本当にそういう工事とかやっててできないんだけど、うん、ちょっとそんなのもできたらなって思ってます。まあ少しずつでも上げていけたらと思ってるんで、応援よろしくお願いします。うん、ということでね、巨人によるスイカ投げゲーム、うん、やってみました。まあスイカゲームだよね、ある意味ね。うん、ちょっと遅れたけど流行りに乗っかっていこうかなって。うん、まあ、ちょっと難しいけど、まあサクサクっと終わるし、みんなもぜひやってみて、うん、他の記録もあるのかどうかをちょっと出せたら教えてくださいね。まあこれからもちょっとやりたいゲームとかも いろいろあるんでね、やっていこうとは思ってます。うん、はい、ということでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録、高評価、コメント等よろしくお願いします。じゃあまたね。